よろしくお願いします。どうぞ。これから定例記者会見を行います。初めに知事より年頭のご挨拶を申し上げます。あの別にご挨拶というものも特にないんですけれども、まあ、先ほど職員や幹部の皆さんにはあのご挨拶をさせていただきましたけれども、記者クラブの皆さんにはあの、まあ、昨年の暮れに、今年の、抱負ということで漢字一文字で表せば、まあ、脅しにかけて、まあ、跳ねるという字を当てるということを申し上げましたけれども、まあ、県の抱えるさまざまな課題、懸案がですね、大きく、前進する、まあ、ステップアップしていく、そういう年にしていきたいと思っております。引き続き、よろしくお願い申し上げます。私からは以上です。それでは各社お願いいたします。はい。はい、202号谷岡です。よろしくお願いいたします。年末年始、知事ご自身はどのようにお過ごしですか？いや、全く静かに。年末豪雪でちょっと心配をされた予報ではですね、心配される状態ではあったんですけども、まあ大きな混乱もございませんでしたので、私自身は非常に穏やかな三が日でありました。行動制限ない年末年始ということで、それなりに賑わったようですけれども、初詣行ってないんです、実は。はい。そう、混むんじゃないかと避けてまして、まあ少し間を置いてから行きたいと思ってます。新年度予算編成が本格化、いよいよ本格化すると思うんですけれども。最初 の新年度予算編成ということで、どのような予算にしたいか、大枠のイメージというのを聞かせてください。いや、それは特に気負ってるものはないんですけれども、まあ行財政改革の行動計画をですね、作った平成元年度から作ってきてですね、まあ、5年度が最終年度ですのでですね、まあ、そういう意味では仕上げですよね。きっちりとですね、県財政を、まあ、健全な方向に、まあ、向けたですね、向けた上で、その上で、さまざまな懸案がですね、前へ進むような、そういう予算にしていきたいというふうに思っています。この計画、着実に計画通りに進んでまして、まあ、収支改善も達成しているところですけれども。そうですね、少しずつ良くなってますね。ご挨拶にもありましたけど、発想は大胆に、まあ、計画は緻密にでしたけれども、そうですね。はい。まあ、そういったこれ4年前の就任の時から同じこと言ってるんです。発想は大胆に、実行は緻密に、決断するときは決断すると。行動計画最終年度という部分で、どのようにその方向性というのか。いや、ですから、行動計画の県財政の健全化の議論であればですね、かなりもうやってきた、で実績が出てきているというところで、5年度はもうまさに総仕上げという感じで、まあいい方向に、向きましたねと、体が向きましたねというところに、ちゃんと着地できるようにですね、まあ、まさに着地ですよね、しっかりと数字を作っていきたいと思います。より一段は強い取り組み、必要性も触れられることがあります。それは今後の新潟県の成長発展のためのですね、まあ、3つの大きな課題があるということを、これも常々申し上げていることで、これに向けてしっかりですね、課題が前に進むようにですね、目配りをしていきたい、メリハリの効いた予算にしていきたいと思います。まあ、これ県として取り組み難しい問題かと思うんですけど、賃上げの必要性がずっと言われておりまして、はい、そうですね、まあ、新潟県としてこの辺についてはどのように。これは昨年の秋以降ですね、経済団体に、なんて言いますか、場面を、そういう場面があればですね、繰り返しお願いをしていることでありまして、まあ、政府もですね、この物価高騰への最大の処方箋は物価上昇をカバーする継続的な賃上げだということを
っしゃってますので、私もそのように思います。経済団体、まあ、その傘下の各企業にはですね、ぜひ考えていただきたいというふうに思っています。地方が主体的に持ち上げという動きを作っていくのは難しいかと思うんですけど、まあ、地方はというか、まあ、これも全国の経済団体自身がそういう方向感をちゃんとおっしゃってますので、まあ、それぞれ地域ごとに地方ごとにですね、置かれた状況はもちろん多少違いますけれども、しかし、方向としては揃ってるんじゃないんでしょうかね。働く場として選ばれるためにもやっぱり、そうですね、それも経済団体にお話をするときは常に、申し上げています。新潟県の深刻な課題である、ま、人口減少、特に社会減少の部分はですね、ぜひ若い世代がやっぱり魅力を感じる職場、働く場所というものを、働く環境を作っていくことが何よりも重要ですということを、それに協力してくださいということをお願いしています。はい、新潟日報長野ですが、今の関連でその新年度予算のイメージみたいなところでですね、まず今年度予算の柱みたいなのが、確かデジタル化社会、先ほど国の、はい、3つ申し上げましたね、3つあったところで、はい、デジタル化と、はい、脱炭素と、地方分散、はい、分散の社会、そのあたりは引き続きやっぱり柱になると思いますね。まだ申し訳ないですけど、全然部局とディスカッションしてませんので、何とも言えませんけれども、その3つの政策の柱は引き続き立てていきたいと思います。今のところその知事の思いとして、またさらに新たなそのキャッチフレーズですとか柱みたいなのが必要性というのは何ですか？いやいや、この3つは変わらないと思いますね。はい、その中でも、いろんな課題、深刻度ありますけど、人口減少問題というのは、先ほど知事も、長年にわたる深刻な課題ですよね。知事選でもおっしゃってますけど、その選ばれる新潟というのを実現するにあたってですね、一つまた予算なり事業なりもまたいろいろ作られると思うんですけども、このあたりの何かイメージというのか思い、ですが、まだ具体的な議論してませんので何とも言えませんけど、例えばその子育て支援とかですね、そうしたことは国も子ども家庭庁が作られますので、力を入れていくということはもう大きな政策の方向としては示されてますので、県もですね、負けないように、やはりその子育て環境を良くしていくということは、結果として働きやすい、住みやすい、選ばれる新潟につながっていくという思いはあります。あとまた訓示でもおっしゃってましたけど、去年を見たときにですね、いろいろ大きいイベントですとか、社会経済活動が少しずつ平常化してきているように感じています。このあたりその、ポストコロナ、ウィズコロナ、ポストコロナ見据えてのやっぱり事業というのも生まれていく。ポストコロナへの事業ということよりも、それは何でしょう、これまであったイベントなどがですね、同様な形でできるような環境を作っていくということは必要だと思ってますけれども、それぞれ個々 そのイベントなり行事の主催者のもちろん最後は判断だと思いますけれどもね。はい、他にございますでしょうか。よろしいですか。新潟日報の笠野です。新潟予算の関連でお伺いしたいんですけれども、昨年末ですね、連合新潟さんとかですね、経済弱者といいますか、社会的に立場に低い方への支援をぜひお願いしたいというふうに要請とありましたけれども、そういったところって知事の思いとしてこう予算を意識したいといったところ、物価高騰等の中でですね、あるいはこれまでで言えばコロナの影響がある中で非常に厳しい環境に置かれた方々への、セーフティーネットといいますか、支援ということは常に意識してきたつもりであります。補正予算等でですね、例えば、物価高騰等の影響を受けている方々への支援は、これはむしろ市町村がきめ細かく状況を把握しているので、市町村と一緒に、その手当を考えるということが一番適切だろうということで、
10億余りの予算を補正を持って、それぞれの市町村に、が取り組むそうした、まあ、弱い立場に置かれた方々への支援策へのこう県がそれをまあ、補充するというですか、後押しをするというそういう仕組みを取りました。例えば給食費の支援とか各市町村いろいろ取り組まれたと思いますけれども、まあ、そうした形でずっと意識してきたテーマ課題ではあります。引き続き来年度予算の中でもですね、そうした非常に厳しい状況に置かれた方々への、まあ、目配りといいますか気を配るといいますか、手を差し伸べるということはしっかり考えていきたいと思います。あの背景に円安の状況もですね影響あったかと思うんですけれども今年入ってから円高にまた傾向が少し出てきているようですけれども県内経済影響等どういうふうに見ていらっしゃいますか。これまでの数字的には県内経済は緩やかに持ち直していますし実際税収も伸びています。ただばらつきは多少業種によってはあるのはこれ事実ですし、それから不確定要素が非常に先々心配されるものとしてまだまだエネルギー価格の問題あるいは食料そして、確かに為替という問題が不確定要素としてあるわけですよね。ただ今これはもう一喜一憂してもしょうがないところで少しこの数日というか今朝の報道もそうですかね、かなり円高 円には少し戻してそれでもまだ2、3年前とはだいぶ違いますけれども少し戻してきているという話は聞いていますが、まあ、それがどれほど何か直ちに何か大きな影響を持つかというあたりはよく私も分かりません。まあ、いずれにしてもそうした、県内の景気経済にですね影響を与える要因、これはしっかり注視していきたいと思います。今年、まあ、今月だと思うんですけれども台湾対外や航空が就航、はい、もう17そうですね、はい、それに対する、まあ、知事も就任時からずっとこう準備されてきたかなと思うんですけど、はいはい、期待する面とかそうですね、ようやく国際線の窓がドアが開くというところで大きな期待をしています。これに続く、まあ、ネットワークの復活がですね待たれるところで、まあ今回の来週東南アジア訪問いたしますけれどもその中でもエアラインへの働きかけをしっかりやってこようと思っています。東南アジアの視察ではタイやベトナムそのあたりからやっぱりそうですねタイベトナムがそうですねターゲットでありますね。今回の台湾もそうですけれどもやっぱりこの冬のスノーシーズンへの来客っていうのをかなり期待している部分もあるんですか。まあ、これもこの場で何度も申し上げてますけど入ってくるインバウンドの客は大半はもう首都圏から入ってきますので新潟空港直ということではないんですけれども、まあ、この冬スノーリゾート新潟としては大いにインバウンドの客に期待をしてますし、担当の部局から聞いている報告では予約は好調だというふうにも聞いていますので大きな何か事態の変更がなければですねかなり新潟のスキー場とインバウンドで、まあ、元気になるではないかなと期待をしています。来るのも、まあ、行くのもどちらもこうやっぱりお客が確保できることが大事なのかなと思うんですけども、まあ、もちろんそうですね双方向が望ましいですよ、はい、行く方は順調、まあ対外屋さんがどういうふうに考えておられるかは私は分かりませんけれども、ほとんどはもう8割ぐらいは旅行台湾発の旅行に下ろしているというふうに聞いてますので、まあその台湾のお客様が行ったり来たりするところでそれは埋まるんだと思いますが残り2割を古札で売ると思いますけれども、その中に新潟アウトというのが、もちろん大きく入ってくればそれはそれでより、ネットワークといいますか路線の強化になっていきます安定につながっていくと思います。
はい、あの朝日新聞の井上です。あの先ほどお話にありましたけれども、先ほどの職員向けのご挨拶の中で、大きくこれからの新潟を発展させる取り組み3つ3点挙げられまして、そのうちの一番最初に、脱炭素化の取り組み挙げられました、はいはい、あの特に一番最初に取り上げたという思いがありましたら教えていただきたいのと、またそれがこれから今後始まるであろうですね、あの原発の再稼働の議論を念頭に置かれていくことがありましたら教えていただきたいと思います。この3つは別に何か優劣をつけておりません。その場面場面で順番が逆になったりもしてますし、はい、特にありません。で原発との関係も特に意識していません。はい、はい、原発についてなんですけれども、昨年の末に政府が脱炭素に関する基本方針を示して、原発については、改めてあらゆる、努力を政府の方も前面に立ってやるということが示されたと思うんですけれども、その受け止めと、あとは検証委員会の方がもう大詰めを迎えていて、池内委員長の任期に近づいているということで、県としてどんなふうに対応していきたいか改めてお願いいたします。これはもう年末にもお答えしたことから何も変わっておりませんが、政府のその、審査に合格した原発については安全性を、まさに安全性を確認され、安全性が確認された原発については順次稼働させていくという方針はずっと政府は言ってますので、特段それについて感想はないです。規定路線通りと政府はそうおっしゃってるだけのことと、それから池内委員長さんもこれはその断続的に担当部局が接触をして、お願いをしてるんですけれども、少なくとも年末、年明けてから聞いてませんが、まだ今日出てきたばかりですから年末で聞いたところでは、やはりなかなかその折り合えない、つまりお願いしたこと以外のことを、やりたいとおっしゃっておられるんですよね。何度もここで申し上げてますけども、福島第一原発の事故の処理水の放出について議論をして、そこから東京電力の適格性の議論をしたいという、そういうことを例えばおっしゃってるんですけど、それはそれにふさわしい委員の人を選んでるわけではないので、その議論をするなあれば、本当にそれはそうした知見を持つ人たちをまた集めて議論をするということが必要になる。それはもともとお願いした趣旨が、それぞれ専門家3つの検証に必要な専門家でそれぞれ検証してきたものを取りまとめるというのが検証ですから、名称が検証総括委員会なんですね。検証を総括する委員会なんです。総括検証ではありませんので、検証総括委員会にお願いしたことは、それぞれ、各検証委員会の取りで議論してきたものをこうまさに取りまとめていただくことであって、したがってメンバーとしては委員長だけが新しいメンバーなんですよね。あとは全て各検証委員会の委員長と副委員長さんなんで、まさに議論してきたことを持ち寄って取りまとめていただくということであったわけなので、それをぜひ任務を果たしていただきたいということを今お願いしているところですが、なかなかそうしたこういうこともやりたい、ああいうこともやりたいということをおっしゃられていて、まとまっていないというのが現状です。いよいよ今年政府が夏以降というところに目指しているその年になりましたけれども、県としてはどのように地元の理解ですとか進めていきたいというふうに考えていますか。ですから政府がそういうことを言ってるのはもうずっと前からですから、それは特にそれについてどうこうをいうこと、それによってなんかバタバタと何かしなきゃいけないなんていうことは思っていません。よろしいでしょうか。
新潟日報の斉藤です。デジタル化のところでお伺いしたんですけども、ね、先ほど年頭の訓示のところで、まあ、デジタル化力を入れなければならないというところで、まあ、さらに特にこう教育だとか医療の分野で大きな働きを期待されているというふうにありましたけども、はい、もう少し具体的にこう教育医療どんなところに、それはもう皆さんもすぐご想像つくと思いますけど、これまでも遠隔医療というところはすごく意識をしてきていますし、また医療に関するデータをもう少し活用していくというところも、まあ、一種の広い意味でのデジタル化なんですけれども、それも意識しています。これらが県民の、まあ、まさにどこに住んでいても安心して適切な医療を受けることができる、そういう環境づくりにつながっていく、その重要な道具になり得るのではないかという期待です。それから教育も、これもやっぱり、小規模校、特に高校でですね、小規模校は随分できてきています。で、統廃合の議論が起きるんですけれども、やはり小規模校ですと何が問題かというと、子どもたちが例えば専門科目をですね、小規模校に1人の例えば物理の先生、科学の先生、生物の先生と置くのは難しいわけですよね。でそんな中で遠隔でですね、まあ、すでに今佐渡や津川でやっていますけれども、新潟市内の高校をキー局にしたそうした配信遠隔の教育授業ができればですね、そうした小規模校でも子どもたちの学びを支えていくことができるわけで、まあ、そうした場面でこのデジタルという技術が重要な道具になっていくという、そういう意識です。新年 の予算編成するにあたって、まあ、この教育と医療に関してそのデジタル化についてですね、まあ、こう新たな取り組みとして、なんか知事としてこう思いがありますか。いやいや、まだですけど、ね、来年の予算の議論してないので何とも言いませんけれども、何かまたもう一度今やってる実証事業的なものをやってますけれども、それがもう一段なんか進めることができればそれはそれでいいなと思ってます。医療についてももうすでに相談アプリ、健康相談のアプリなどは全県展開を昨年しましたので、まあ、そうしたものがさらにもう一段こう、何か、進展できるものがあればという期待はあります。新潟日報山本です、はい、先ほども少しありましたけれども、まあ、政府が柏崎刈羽原発の夏以降、今年夏以降の再稼働を目指して、まあ、前面に立つと、まあ、国としてその何て言うんですかね、積極的にアクションを何らかするとまあ言ってるんですけれども、県側としてはというか、まあ、自治体側としてその逆に国の方にですね、まあ、どういうことをしてほしいとか、どういう対応してほしいとかこうありましたら、あるいはそういうことを伝える機会を持つお考えがあるかどうか。いや、申し訳ないですけど、その議論は検証が終わってから議論を始めたいと思っています。だからしたがって今の段階で何かああしてください、こうしてください、それはその稼働のためにということでしょ、おっしゃりたいのは。まあ、国はまあ稼働のためにこう何らかアクションを取るという、そうでしょ、それについて今議論する段階ではないと思っています。よろしいでしょうか。はい、すみません、 NHK の話です。先ほどちょっとお話戻るんですけども、池内院長が任期迫っておりますけども、まあ、交代していただくことをお考えになって。いやいや、それは昨年も質問をいただいて考えておりませんと。まずはお願いしたことをやっぱりやっていただきたいという思いです。新型コロナウイルスの対応で、はい、経済と両立ということを、まあ、昨年の経済との両立ですね、ということも昨年からおっしゃっていましたけども、昨年の暮れ頃からですね、おっしゃっていましたけども、そのお考えはずっとこれからも継続されていくということで、ですから感染拡大の防止と社会経済活動の平常化は両立させていかなければいけない、その両立を図っていかなければならないということで取り組んできたつもりです。はい、よろしいでしょうか。では定例記者会見を終了です。はい、ありがとうございました。どうもありがとうございました。